まうのかなみたいな感じで、24歳の時は、なんていうんですかね、まあ、じーっとしてたというか、もうどうしようもないみたいな感じで、ちょっと悩んでる時期だったんですけど、25歳の時に、まあ、なんだかんだ、あれですね、ちょっと手続きとかしようみたいな感じで、中山さんっていう人に相談してですね、弁護士の中山先生っていう先生に、まあ、相談して、ちょっとめ自己破産することになったんですけど、まあ、証拠というか、そのあれがあるんですけど、まあ、本当にそのこの話は本当で、本当に自己破産してるっていう感じなんです。もし興味ある方がいたら、あれですね、本当に。菜の花法律事務所っていうところにちょっと行ってまして千葉県ですね、千葉県の、まあ、こういうちょっと過去があるんですけど、まあ、それくらいちょっと情報が大切だなということで、まあ、これはちょっともう忘れたいので、ちょっと消したいというか、まあ、この話別にどうでもいいですね。別にこれを言ったからって言って別に皆さんの人生が変わるとかそういうことではないと思うので、まあ、一応こういうちょっとバカなというか今でもバカなんですけど、ちょっとさらに増してバカな時期がありましたということです。で今31歳ですね。でそこからどう逆転したのかっていうことですね。そこが大切ですよね。どう私の人生を変えていったのかっていう、私はまだ生きてるわけなので、どうそこからちょっと今日初めての方が多いのでちょっと緊張してるので、ちょっと水を飲ませていただきたいなっていう。思うんですけど、まあ、そこが25歳で、自己破産をして、で、まあ、でそこからですね、どうしようかな、25歳から、25歳で具体的な話じゃなくて、私のまあ、25歳で、ですね、25歳の時に、まあ、自己破産をして、かといってまだなんか何をやっていいか全然わからなかったんですね。私は、まあ、会社員をまだやっていてですね、26で辞めたんで、まあ、副業で何かやろうと、まあ普通に、IT 企業がですね、忙しい時は忙しい時は忙しいんですけど、普通に6時くらいで帰れる時は午後6時で帰れることがありまして、なので何か空いてる時間で何かできないかなみたいな感じで思っててですね、最初ネットワークビジネスとか何か誘われたので、ちょっと月収1000万円稼げるビジネスがあるんだってみたいな感じですね。まあ、確かに嘘ではないんですけど、結構なんていうんですか、やっぱり自分の器というか、なんですかね、まあ、引きつける力とかがないとですね、やっぱり誘った人に断られてしまって、まあ、25歳の時いろんな友達に、よし、これだと思って最初はやったんですけど、全然まだまだなんですか、人間としての魅力が全然なく、まあ、今でもないかもしれないですけど、この時はもっとなくてですね、全然うまくいかなくてですね、ネットワークビジネスはダメだったということで、次にですね、資産運用ソフトをですね、まあ、ここを、何でしたっけ、FX とか、運用ソフト、運用ソフトですね、まあ、封筒、まあ、FX の資産運用ソフトを50万円くらいで買ってですね、まあ今度はそれを販売する仕事を手伝ってくれないかみたいなことをですね、言われて、まあ、資産運用ソフトの販売を、してた時期もあるんですけど、まあ、でもそれでも3本か4本くらいは売れて、まあ、少しはお金になったんですけど、まあ、だんだんですね、売れなくなってくるわけですね。なんていうんですかね、やっぱりちょっとソフトだからちょっと穴があるみたいな感じで、やっぱり万能ではなかったっていうこともあるんですけど、なのでですね、まあ、これもですね、だんだん売れなくなってくるというか、あんまりいいものだと自分で思ってないので、それを売るのもちょっと罪悪感があってですね、まあ、自分からやめたという感じなんですけど、なので資産運用ソフト、まあ、これは実際リアルでネットビジネスではなくてですね、普通にリアルで、売ってましたっていう感じなんですけど、次にですね、ネットショップ、やりましたね。まあ、ネットショップって楽天とかアマゾンとかありますよね。でその私は楽天の、楽天の中にこう出店してたんですけど、何を扱ってたかというとですね、このライトですね、ライト扱ってたんですけど、まあ、その当時ちょっとしたイベントで知り合った私の3つ年上 の, 男性の方とですね、まあ、男性の方がちょっと待ってよ、31歳、電球ですね、
3つ上の、ちょっと待って、どこまで言いましたっけ？3つ上の、先輩というか、まあ、3つ上のお兄さんというか、方がですね、電球、そもそももう、ね、楽天のネットショップをやっていって、私がそれに乗っかるというか、お手伝いをするみたいな感じで、まあ、ネットショップ、まあ、3つ上の、お兄さんの父親がですね、もう30年くらい前に、電球、まあ、修工電機っていうところなんですけど、そこをすでに立ち上げていたので、まあ、パイプというか仕入れ先があったのでっていうことで、そのお兄さんがもうネットショップをやってたんですけど、まあ、そこに乗っからせてもらって、ネットショップを楽天のですね、楽天のネットショップやってたんですけど、結構ですね、電球って1回買ったらなかなか切れないじゃないですか。なので、しかも今 LED 電球とかがあって、なんていうんですかね、まあ、10年くらい持ってしまう、結構切れない電球なので、まあ、普通にですね、1回買ったらほとんど売れない、まあ、リピーターにならないし、そもそも、ライバル店も結構多いので、まあ、そういう感じでですね、まあまあまあ、なかなか売れてくれないという感じで、ちょっとこれもだんだん売れなくて、でもなんかたまにちょっと大阪のおばさんとかが100万円分くらい買ってくれて、月商100万円とかっていう感じでポンっていく時もあるんですけど、やっぱり月々安定して利益を出すことが難しいということで、結構そうですね、やっぱり安定しないなっていうことで、これは27歳くらいの時に辞めましたね。27歳の7月か8月くらいの時に辞めて、で26歳の時にこの辺でちょっと会社を辞めるんですね。会社辞めて、まあ、会社やりながらこれも副業でやってたんですけど、まあ、会社がそもそもちょっとやりたくなかったので、会社員とか私あんまり向いてなかったので、向いてないというか、まあ、多分向いてないんで、まあ、辞めたんですけど、で失業保険とかもらいながらですね、で楽天のネットショップをやって、でこれがうまくいかないので、次に27歳の時に、そっか、その時か、まあ、今来られてるカジさん、まあ、カジ君と一緒にバイマっていう、バイマ知ってますか、ね、そのバイマっていうですね、海外 の、 通販、ファッション通販サイトがあるんですけど、まあ、そこに、まあ、なんかネット上に楽天みたいな感じで自分の店を持つことができまして、で、そこに、まあ、ブランド品 の、 カバンとか財布とかを出品することができましてですね、で買ってくれる人が、まあ、出たら、それから仕入れて、まあ、利益を出すっていう、まあ、手法で稼ごうとしてたんですけど、まあ、バイマっていうでっかいファッション通販サイトがあるんで、まあ、これ結構有名なので、普通に結構有名なサイトなんで、みんな知ってる方は知ってると思うんですけど、まあ、それもちょっと問題がありましてですね、ブランド品って結構偽物と本物の区別がつかないっていうところが、ほとんどでですね、ヨーロッパとか、まあ、日本みたいに、日本だったら大体詐欺っていうのがないんですけど、海外に行くと詐欺が当たり前みたいな感じでですね、結構カジ君も一緒にやってたんで、分かってると思うんですけど、普通に買って偽物が送られてくるんだったらまだいいんですけど、その偽物すらも送られてこないっていう、まあ、バイマはいいんですけど、偽物すらも結構送られてこないので、しかも買ってくれた後に仕入れようとしても、まあ、なかなかその仕入れ先がちょっと確保できないみたいな、ということでですね、しかも偽物が多すぎるということで、これはちょっと偽物買っても送られてこないということで、2、3万円くらい損したこともありましてですね、これ確か1ヶ月か2ヶ月間くらいですぐやめられましたね。ちょっとバイマは2、3ヶ月間くらい持ったかな、まあ、そうですね、ちょっとこれもダメで、次何やったっけな、それからメルマガか、ちょっとメルマガとかやりましたね。この辺からですね、まあ、とか、ここからネットビジネスですね。まあ、基本的に、まあ、なんていうんですかね、まあ、メルマガやったんですけど、これが28歳になって、すぐの頃ですね、確か1月から、まあ、12月くらいからメルマガやってたんですけど、まあ、メルマガは結構稼げましたね。メルマガ、1月からメルマガやったんですけど、最初ちょっとリストがなかったんで、リストを30万リストとか買ったりとかしてですね、配信、まあ、してたんですけど、だっけ、まあ、3月くらいに5万、まあ、まあ、メルマガは今でもやってるんですけど、まあ、最初の3ヶ月間くらいで5万円稼ぐことができて、
もちろん、ちょっと待ってよ。まあ、もちろんそのリストを買ってる部分もあるんで、なんていうんですかね、まあ、トータルしたらマイナスですけども、一応稼ぐことができてっていう感じですね。で、メルマガ、まあ、8月くらいに、まあ、私がですね、ちょっと、もともと人前で話すのが苦手というか、もう、小学校時代からですね、まあ、人前で、やっぱりあんまり発表したがらない子供でですね、こうやって今話してるのが不思議なくらいですね、本当に恥ずかしがりな子供だったんですけど、なので、まあ、今 YouTube でなんか普通に情報発信してる人が多い、多いんですけど、まあ、YouTube をですね、私も、まあ、それをやる時がついに来たかみたいな感じですね。メルマガでこう文章を書いて送っててもですね、やっぱり伝わらないと思ったんですね。動画でやっぱり顔をこう撮った方が伝わるんじゃないかっていうことに、ちょっと何も文字書いてもやっぱり人柄とかは伝わらないかなということでですね、8月くらいにちょっと、まあ、これもちょっとやらないといけない時がついに私も来たかということで、最初はですね、まあ、今でもその動画が残ってるんですけど、2012年の、これ2012年ですよ、まあ今からもう3年くらい前か、2012年の8月なので、今2015年の、あれ16年ですよ。15か、あれ5月、え今2015年の、5月ですか、今。うん、あ、そっか、じゃあ、もう、あれですね、3年近く前になるんですけど、まあ、それ取ってですね、その取った翌月にですね、5万円稼ぐことができました。明らかにですね、文章を書いてるよりも効率いいなというふうに思ったんですね。ここ、やっぱり伝わる度合いというか、やっぱり人柄とかも伝わってくれますので、ちょっと待ってください。そうだ、ちょっと1月の時、そうだ、ここから2月で、今1月で、2月くらいの時、そうだ、中国輸入ちょっと忘れてましたね。それちょっと何やったかなっていうことで、まあ、この間らへんですね、2月くらいでちょっと2月の時に中国輸入ってのをやりまして、中国輸入、まあ、いろいろやりましたね、本当に、何をやっていいかわからないながらなりにちょっとやってたんですけど、中国輸入はですね、まあタオバオっていう日本でいうところのなんだっけ、ヤフオクみたいなところがありまして、まあ、そこで仕入れて、タオバオで仕入れてきて、日本のヤフオクとか楽天のオークション、楽オクで売るとかっていう感じでやってたんですけど、まあ、中国輸入は10万円から20万円稼ぐことができました。これは本当に単純で、中国で例えば財布とかを安く仕入れてきてですね、結構安く仕入れることができるんですね。タオバオとかだったら中国のものが、中国だから結構安く、まあ、1個例えば200円とか、なんか財布が200円とかで売ってるんですけど、それを100個単位とかで仕入れてですね、で日本のオークションで、まあ、100個単位で売るっていう、まあ、結構薄利多売みたいな感じにはなるんですけど、でもそれを、まあ、1つあたりなんか1000円から2000円くらいリサヤが抜けるので、それをですね、まあ、1000円から2000円を普通に100個売れば1000×100 で普通にあれですね、1つ1000円だとしても100個売ればまあ、単純計算に10万円稼ぐことができるわけですね。で、まあ、そういう感じで稼いでたんですけど、これいいなと思ってですね、中国輸入、じゃあなんでやめたのか、これで稼いでればいいじゃんみたいな感じで思われるかもしれないんですけど、ちょっとこれにも穴がありましてですね、さっきの電球とも似てる話なんですけど、財布ってですね、財布ってですね、消耗品じゃないので、水とかと違ってですね、まあ、財布って一回買ったらなくならないじゃないですか。水だったらなくなるんですけど、シャンプーとかリンスとかだったらなくなってくれるんですけど、まあ、中国輸入、普通にアパレルものとかですね、財布とかをちょっと扱ってたので、なかなかリピーターにつながらないというか、一回は売れるんですけど、その後がなかなか買ってくれないということで、今でもちょっと在庫残っちゃってるんですけど、財布、あ、これいいやと思って100個200個単位で買った財布がですね、まあ、今でも100個200個単位で私 の, 家にあるんですけど、在庫が残ってしまって、まあ、売れなくなるんですよ。要するに水とかと違って一回買ったら結構持つじゃないですか、持っちゃうので、なので次が売れないということで、だからちょっとこれやめて、まあ、これを今度教える側に回って、このコンサルとかやったりとか、
まあ、もしくは、あの売れるものを 次々とリサーチして、あ、これが売れなくなったら次これを売るように、まあ、次から次へと売れるものをリサーチしてやればいいと思ったんですけど、まあ、私の性に合わなかったというか、まあ、そうやってやっていけばこっちでも輸入でも成功している人がいるので、輸入でもなんか輸入の教材とか販売して稼いでる人もいるので、今度教える側に回ったりとかして稼ぐことができたんですけど、まあ、そのリサーチするのが面倒くさかったっていうのと、まあ、在庫っていうリスクがあったっていうのとあれですね、あとは、普通に労働収入なんですね。あの結構そのままあのなんていうんですか、お客さんからこう連絡が来てですね、まあ、普通に送ってあげないといけないんですね。財布だったら財布を包ん梱包して送ってあげるって言ったら、結局なんかアルバイトと同じような感じでずっといつまでも作業しないといけないっていう感じで、あとはリサーチしないといけないとかっていうのが結構大変だなということです。私は情報ビジネスの方に私は行ったんですね。輸入ではなくて情報ビジネスの方に行ったんですけど、 YouTube で YouTube だったら動画だったらですね、在庫とかがないわけなので、普通にビデオを撮って録画すれば、普通に無在庫でできる。私は本当に結構おすすめですね。最初私はちょっとこの辺に、まあ、ちょっとこの辺に戻りたいんですけど、自己破産する前くらいに戻れたらですね、私はちょっと YouTube から始めるかなって思ってるくらい、私は今でも YouTube やってるんですけど、理由はですね、やっぱり在庫がないっていうことと、まあ、今でもここからずっと延長ですね、メルマガと YouTube、 ここから私はひたすら、今のメルマガとですね、サイト作ったりとか、まあ、サイトも作ってるか、サイト作ったり、まあ、基本的にはこれを延長して今に至るという感じです、なんですけど、まあ、これをなんで私がおすすめするかというとですね、在庫がないですね、まずビジネスにおいてですね、一番在庫っていうのがリスクになってくるわけですね。在庫なしって、でも情報だったらですね、そもそもこの情報を売るわけなので、なんていうんですか、一回話しても、まあ、情報ってなくならないんですね。例えば 2×2 とか 3×3 とかっていう情報をですね、何歩使っても頭の中に蓄積されていくので、情報っていうのはすごい本当にレバレッジが効く、何回でも使うことができるっていうことでおすすめなんですけど、在庫なしと、あとのネットビジネス、初期投資がかからないんですね。ちょっと初期投資いらない、まあ、初期投資っていうのはビジネスを始めたことある人は分かると思うんですけど、まあ、ラーメン屋さんとか、コンビニとかですね、経営するのに例えばですよ、自転車屋さんとか出すのにですね、そもそも出店料とかっていうのがかかるんですね。店を持つのにラーメン屋さんとかだったら400万円以上とか普通にかかる。私の知り合いだったら何千万円っていう借金をですね、普通に店をやるだけでそもそもですね、初期投資っていうのがかかるので、コンビニとかですね、それがですね、なくて始められるっていう、まあ多少かかりますね。メルマガの配信スタンド代が3000円だったり、 YouTube はゼロですね。 YouTube 無料で始めることができるので、それでなんか自分のことを知ってもらえる媒体を持つことができるので、本当に素晴らしいビジネスだと私は今思ってるんですけど、 なのでおすすめなんですね。で、あとなんだっけな、あとなんか、あとリサイアが、あと、ちょっと待ってください。粗利率が高い、粗利率が高いですね。利益率が高いですね。粗利が高いですね。なんかスーパーマーケットとかだったらですね、例えば100万円売れたとしても、100万円のうちいくらが利益率、まあ、利益かっていうとですね、まあ、ほとんどが原価で、原価が結構なんですか、材料費が99万円で利益が1万円、まあ、100万円売れたとしてもですね、利益が99万円だったら1万円しか儲かってない、利益じゃない、原材料が99万円だったらですね、利益が1万円しか儲からない、まあ、スーパーマーケットってほとんどそういう感じらしいんですけど、情報だったらですね、そもそも本とか読んでですね、情報、まあ、本とかも例えば図書館とかで読んだら無料で仕入れてくることができるわけですね。とか立ち読みとかいくらでもできますよね、ツタヤとかで立ち読みしたやつを。でそれをですね、例えば英会話の教室とか、まあ、英会話の情報ですよね、例えば
ですけど、まあ、それをですね、あの動画とかで、例えば 100個とか200個の動画をパックにして30万円とかってやったら、本当に本題とか本題しかかかってないみたいな、もう本当に使ったものの動画みたいな感じで、なんですか、まあ、利益を取ることができるということなので、本当にこれがおすすめというか、お金持ちになりたかったらですね、本当にリスクないものから始めろっていうことで、私も師匠から教わってるんですけど、なのでちょっと本当にこれがおすすめですね。私、まあ、輸入とかは また輸入の専門家がいるんですけど、私はそっちの方にはちょっと行かなかったので、まあ、私はこっちの方の、なんですか、まあ、私、すみません、ちょっと、YouTube とかやるとき、著作権とかあるじゃないですか、はい、それが一番ネックだと思うんですけども、はい、例えばレコードとかアップしてますよね、CD、はいはい、音楽とか、ああいうのはどうなってんですか、みんな撮ってるんですかね。あ、いや、あれはもちろんダメですよ、はい、もうテレビの例えば番組を、そのままレコードし、録画して、そのまま流したら、それはもう捕まった人もいるくらいで、はい、ただ、私の、なんていうんですか、こうやって話す動画だったら、これはオリジナルというか。同じこと話してても自分の言葉で話した時点で、同じなんですね。例えばなんですか、まあ、これほとんど似たようなことを言ってる人いると思うんですけど、まあ、そんなこと言ったらオリジナル、まあ、大体のものは似たようなものが多いじゃないですか。例えば服とかもそんなこと言ったら手が2本だしっていうのも同じじゃないですかって言ったら、まあ、キリがないので、まあ、そこは自分のコンテンツだったら問題がないということで、ただ丸パクリをしてはいけないという、その人のあれですね、コンテンツをそのままコピーして、それを自分のコンテンツとしてアップしたらまずいんですけど、はい、自分の言葉で、英会話の教室とかも、まあ、ノバとかジオスとかいっぱいありますよね、イオンとか、まあ、それ全部著作権どうなるのってライバル店ありますけど、みんなそれぞれちゃんとやってるじゃないですか。なので、真似するのは OK なんですけど、丸パクリはダメっていう感じです。はい、なので、まあ、そういう感じなんですけど、で、あとは、レバレッジが効きまくるとか、日本全国で、YouTube だったら全国どこでもできるということで、どこにいてもできる、本当に世界でもできるということで、全国問わず、全世界でできる。まあ、セミナーとかはですね、まあ、セミナーとかはさすがにどっかに集まっていかないといけないんですけど、全世界でできるとか、あとは、24時間体制で集客ができるというか、24時間ですね。1回撮った動画がですね、これ寝てる間も、こんにちは。あ、今日はちょっと、ナンパのスペシャリストのみやみさんという方がちょっとお越しいただきました。あ、どうもどうもどうも。1日300人くらいの美女に話しかけることができるという。ちなみに今日、みやみさん、3時くらいまでしかいられない。あ、ちょっと時間ないって。あ、なるほどね。ちょっと、そうや。まあいいや。で、24時間か。24時間。で、レバレッジが効きまくるんですね。レバレッジって何なのかっていうとですね、一回やった仕事が何回でも働いてくれるっていう意味なんですけど、なので動画とかも一回喋っておくとですね、またこう最初の方に戻すとですね、また動画がこう、最初のこんにちは、はじめましてっていうところから始まってくれるっていうことで、何回でもあれですね、仕事が1やった仕事が100人もなる、10人も100人もなるっていう仕事が、レバレッジなんですけど、なので、まあ、あれですね、労働収入とかだったら1回やった仕事がレバレッジ効かないんですけど、まあ、動画とかですね、サイトとか作ることによってそのサイトが何回でも仕事をしてくれますよっていう、そのレバレッジが効かせることができますので、動画ですね、動画が働いてくれるとかっていう感じで、なので、まあ、YouTube 本当におすすめですね。 YouTube で、そもそもですね、ちょっと誰でもジョニーってちょっとネーミング違うんじゃないのみたいな感じでちょっと思われた方いると思うんですけど、ちょっとですね、誰でもジョニーってですね、ちょっと私たちの身内の中で今ちょっと流行ってるんですけど、誰でもジョニーって何かっていうとですね、桑田佳祐さんの誰でもジョニーから取ったじゃないかっていうふうに、まあそういう噂がちょっと出てる。波乗りジョニーね。え？波乗りジョニー。あれ、じゃあ私今何て言いました？桑田佳祐さんの誰でもジョニーって言った。ああ、すいません、誰でもジョニーですね、じゃないですね。波乗りジョニーからちょっと取ったんですけど、なんだっけ？波乗りジョニー、まあそうではなくて、誰でもジョニー・デップになれますよっていうような企画をですね、ちょっと立てて、これ私がちょっと話してもですね、結局のところ、まあ、
あれですよね、あの成功していくためにはですね、人前でこういうふうに話すことをしていく人が一番大きく稼ぐことができるので、誰でもですね、まあ、そうやって、まあ、プレゼンテーションですね、一番、今までですね、やって一番お金になったのが何なのかというとですね、もうこれらじゃないですね、YouTube、まあ、確かに YouTube も稼ぐことができたんですけど、一番何が稼げたかっていうとですね、ここちょっと聞きたいと思うんですけど、ちょっと待って、もう消しちゃうか。月100万円ですよね、これ100万円。最速に行くなら何をやるのかっていう、何をやったら稼ぐことができるのかっていうこと、ちょっとですね、もうこれもうどうでもいいんですね。ちょっと私が独立してですね、例えば今26歳、まあ、23歳くらいに戻って何をやっていくかっていうとですね、もしですね、もし今の経験とかがあったら、26歳、まあいいや、最速でちょっとこれを稼ぎに行くんであれば、何をやっていくかっていうとですね、そしてセミナーやると思います。なんか、まあ、今、なんかいろいろ培ってきた、なんか独立したての頃、なんかいろいろ失敗した経験とかもあったんですけど、まあそういう、あれですね、経験とかあるから今話せるっていうのはあるかもしれないんですけど、まあ一番ですね、お金を稼ぐことができたっていうのはですね、人前で話すことですね、セミナーをやるのが一番稼ぐことができた。ぶっちゃけですね、これですね、パブリックスピーキングが一番お金になりますっていうことをですね、ちょっと伝えたいんですけど、まあ、YouTube とかもそんな感じですよね。YouTube とかもパブリックスピーキングの動画バージョンみたいな感じなので、あれなんですけど、ちょっと待てよ。まあ、パブリックスピーキングが一番お金になってですね、例えばですけど、どうしようかな。まあ、セミナー、まあ、ちょっと待てよ。ヒロミ君何時まで大丈夫ですか？日日中、まあ、大丈夫です、3時まで、はい、例えばですけど、まあ、セミナーで話すスキルとかを、販売するとします。例えば即興で話す、まあ、話せるようになる方法ちょっと公開したいんですけど、まあ即興でですね、即興で話せるようになる、人前で話すことができるようになるとですね、まあ一生お金に困ることがないって言われる、どっちまでも話せるスキル、この即興で人前で話すことができる、スキルを身につけるとですね、一生お金に困ることがないって言われてるんですけど、まあ、例えばですけど、その方法を、まあ、セミナーをやってですね、販売していくとかっていうことをやって、まあセミナーでですね、例えばその方法を30万円とかで売ったとしますね。まあ、例えばですね、これ1で30万円。で、それをですね、まあ、30万円なので4人獲得すればですね、まあ、買ってくれる人が4人いたら、ちょっとなんか、30×4 ってですね、ああ、そうだ、140万円。で、ビジネスっていうのはですね、本当に単純なものでですね、売上イコール、数量イコール数量かける、まあ、数量かける、ちょっと逆かこれ、単価、まあ、商品単価かける、まあ、それがいくら売れたかっていう、これだけなんですね。例えば英会話、まあ、とかの、まあスクールをやった時にですね、まあ、その英会話例えば1万円で月やります。であとはお客さんの数ですね、お客さんが1ヶ月に30人来たら30万円稼ぐことができる、っていう、まあ、それだけの話なんですね。料理教室をやって、まあ、料理教室がですね、例えば1ヶ月に5000円でやっていて、あっちか5000円でやっていて、それを今度はお客さんを何人取るかっていう、まあ、それだけの話なんですけど、まあ、いや、これはちょっと置いといてですね、まあ、ただこれだけの話なんですけど、例えばですけど、即興で話せるスキルっていうものをですね、30万円で販売して、それを4人に売れば、でそれだけで、月収100万円稼ぐことができます。で、即興で話すことができるようになるために何をすればいいかっていう、ちょっとノウハウですね、ここでもう全部無料で公開したいなというふうに思うんですけど、じゃあ即興で話すことができるようになるために何をやっていけばいいかっていうこと、ちょっと私が話していってもあれなので、ちょっと皆さんにも参加していただきたいんですけど、なんですかね、誰でもジョニーって、そもそも、みんなにこう話していただくということでですね、話してもらいたい、まあ、みんなで、何でもそうなんですけど、とにかく練習していって、
例えば野球とかもですね、毎日バッティングしていってですね、バッティングを例えば10年やった人と、今日しかやったことない人、どっちが上手いですかって言ったら、やっぱり10年やった人の方が上手いわけですね。なので、まあこれも同じです。即興で話せるようになるのもですね、私はメンターからこう言われたんですけど、1日ですね、1時間話すっていうことをですね、1時間以上ですね、1時間以上話すっていうことをですね、3ヶ月やり続けなさいというふうに言われました。3ヶ月ですね、やり続ける。そしたらですね、もう誰でも話すことができるようになります。もうただそれだけなんですね。で、できるだけですね、その話、膨らみを出すために、例えばっていう言葉 と、なぜならっていう言葉を使いなさいと。ちょっと、なぜならなぜなら、まあ、これでですね、例えばですけど、ビジネスでは初期投資がかからないものが、大事なんですって言って、例えばですよっつって、ラーメン屋さんを開業するのにいくらかかりますかとか、コンビニを開業、まあ、コンビニを自分で出店するためにいくらかかりますかっていう話をすることによってですね、話に膨らみを出すことができるんですね。なので私はメンタルこの2つを、まあ、私もちなみに、いくらでしたっけ、まあとまあ、話はまあ30万円くらい払ってですね、30万円払って、私もトークをちょっと学ばせていただいた師匠の方っていうのがいるんですけど、その方には、まあ、本当にそれだけみたいな感じなんですね。あともうやり続けることだけだよみたいな感じで言われたんですけど、もう本当にあとはこれをいかに続けることができるかっていうことで、まあそれをですね、結構大変なんですけど、話し続けるっていうことで、誰でも話すことで、まあ3ヶ月もやらなくても、多分1ヶ月間くらいやり続けることができたらですね、大体誰でも話すことができるっていうことでですね、まあそれをですね、みんなも誰でもジョニーということでですね、みんなにやってもらいたいなっていう企画をちょっと立てたんですね。私だけ話してても、私が、まあちょっと練習にはなるかもしれないですけど、皆さんがですね、こっちの前に立ってですね、で、みんなにも話してもらうっていう企画をやらないとですね、聞いてるだけ、結局ですね、行動することが、稼ぐことができるというか、結局行動しないとですね、お金を生むことができないわけですね。なので、まあ、よく、まあ、言われてる成功法則でこういうのがあるんですけど、まあ、思いが変わって行動、まあ、その、まあ、思いが強いと行動、例えばですけど、ハワイにめちゃくちゃ行きたいってしたら、まあ、絶対ハワイに行く方法を調べてですね、飛行機で絶対